1秒たりとも待たせたくない。早く神殿に行こう。あの操作台を使えば扉が開くよ。見えた、神殿の最深部だ。状況に陥った時のために秘密兵器を用意してきたの。その名も爆弾人形ウサギ伯爵。城内の安全を死守することはできた。まあそれもジンさんの力があればこそなんだけど。でも今風魔竜がモンド城内を直接襲うようなことがあったら、
風向きが変わったのなら策も考えるべきよ。これはリサさんの口癖だよ。そうだ、前に話した四風守護の話だけど、過去の歴史に興味があったらリサさんに聞いてみるといいよ。先に言っておくけど、私が歴史苦手とかそういうんじゃないからね。図書館司書の知識が偵察騎士を上回っているのは当たり前のことでしょ。Thank you.